それでは私たちの数あるレパートリーの中から厳選して、今年4月にガンで亡くなったパーシー・スレッジが1966年に自分の失恋をもとに書いたラブソング、男が女を愛する時を、1979年にレッド・ミドラーが映画ローズの中で歌ったバージョンでお送りします。